沙織です。今日は私が10年以上愛用しているロンシャンのルプリアージュについて徹底的にレビューをしていきます。前回の動画でチャンネルを紹介させてもらったんですが、その時に通勤バッグの話をもっと聞きたいって思ってくれた方がいたら嬉しいです。で、このバッグなんですけど、本社勤務になってから、3年間ほぼ毎日使ってて、でロンシャン歴で言うとトータル10年以上の付き合いになってます。で、実際にやっぱり使ってみて思うことは、長く使うからこそ見えてくるものがあるなということで、だからこそ言えることが、結構あるのかなと思ってます。で、今回は基本情報から収納力、機能性、正直後悔していることまでを全部伝えていきたいなと思ってます。ちょっと長くなるので、前編後編っていう風に分けるかもしれないんですけど、最後まで見てもらえるとこのバッグが自分に合うかどうかっていうのが分かってもらえると思います。まず基本情報からです。私が使ってるのはロンシャンのルプリアージュオリジナルのショルダーバッグ L サイズで、通勤に使ってる方も多いんじゃないかなって思います。おそろの方多分いっぱいいるんじゃないでしょうか。で、サイズはこの縦が約30センチで、この下の底辺ですね、ここが31センチと、奥行きがここですね、19センチになってて、重さが約300グラムぐらいになってます。で、300グラムってペットボトル半分ちょっとの重さなので、結構バッグ自体がやっぱり軽くて、通勤バッグとしてはかなり大きなメリットなんじゃないかなって思ってます。で、素材ですね。素材はこれリサイクルキャンバスっていう素材を使ってる、ナイロンですかね。それを使っていると。で、いつだったかちょっと忘れちゃったんですけど、この、生地に変えられて環境にも配慮されているっていうところなので、素敵なブランドだなと思っています。で、フラップと持ち手のところがオシアンレザーっていう牛革で作られてます。ルプリアージュってフランス語で折りたたむっていう意味なんですが、これちょっと他のバッグなんですけど、こんな感じで折りたためるんですよね、小さく。旅行の時とかすごい便利で、大きさによってはサブバッグとしてスーツケースに入れておいて現地で使うみたいなところも可能なバッグです。ちなみにロンシャンのルプリアージュっていう名前なんですけど、日本の折り紙からインスピレーションを受けて作ったデザインみたいなんですよね。30年以上のロングセラーってすごいなって思いますし、そこに日本の文化が混じっているのって素敵だなと思ってます。お値段ですが、私が買った時は確か25,000円いくかいかないかぐらいだったと思うんですけど、今はちょっと価格改定もあって現在の値段は27,500円です。で、正直ナイロンバッグに3万円近いって聞くと勇気のいる値段だなって私自身は思うんですけれども、私いろんなロンシャン持ってて、通勤ではこれを使っていて、通勤以外だとローテーションで使ってるんですけど、そういう使い方だと、長く使えるなというふうに思っている商品です。で、あと、今度紹介しようと思ってるんですけど、カラーバリエーションもすごく豊富で、定番のネイビーとかブラックとかこういうグレーなどの色から、あとはシーズンごとの限定カラーまであります。私は通勤にはブラック使ってて、通勤の時にも同じの使ってる OL さんいるなと思ってますが、汚れが目立ちにくいのと、通勤には黒色使いやすいなって思うので、今は黒にしてます。じゃあ次に私がなぜこのバッグを選んだかっていう話についてをしますね。最初に買ったのは社会人3年目ぐらいの時で、ハンドバッグの S サイズですね。そちらを買いました。で、まだ当時は通勤バッグとか、仕事用にロンシャンって使ってなかったんですけど、プライベートで使ってみたら思ってた以上にすごい使いやすくて、軽いし汚れに強いし、雨もそんなに気にしなくていい。で、それで小さいのに、結構物が入ったんですよね。そこからプライベートで普段使いするようになってたら、気づいたら通勤バッグもロンシャンがいいなと思ってロンシャンを使ってるっていう感じになってます。私が通勤バッグに、求めているのは、3点ちょっと条件がありまして、1個が軽さですね。毎日持つし、で、私はパソコンも持ち歩くので、軽いバッグがいいっていうところが一番の条件となってました。で、2つ目が、天候を気にしなくていいことですね。で、レザーのバッグとかだと雨の日に気を使ったりするじゃないですか。ナイロンなので多少の雨は気にならない
ところがいいなと思ってます。で、3つ目がブランドの主張が強くないことですね。ブランドゴリゴリのバッグ、ちょっと個人的にそんなに似合わないっていうところと、ヒヤヒヤして落ち着いてバッグを使えないみたいなところがあるので、そういった意味合いでもこのブランドの主張がしすぎない、形でわかるんですけど、ブランドの主張がしすぎていないっていうところが通勤バッグに求めていることでした。これ前回の動画でも話したんですけど、やっぱり毎朝持ちたいって思えるバッグで、通勤することが私にとっての仕事のモチベになるので、お気に入りのロンシャンのバッグを毎日持つことは全然飽きないし、持つたびにちゃんとテンション上げて仕事頑張ろうってなるので、10年以上ロンシャン愛してます。ここまで見てくれた方ありがとうございます。通勤バッグの話とかバッグ選びの話に興味がある方はぜひチャンネル登録をしてもらえると嬉しいです。これからも私が実際に使っているアイテムを正直にレビューしていきます。はい、ではここから皆さんが気になるであろう収納力についてお話しします。今このバックインバッグの中に、いろんなアイテムをちょっと入れて、普段通勤で、入れてるのはお財布ですね。お財布と、あとはスマホ、ガジェット関連のポーチだったり、コスメ系を入れてるポーチ、ハンカチだったり、折りたたみ傘とか、イヤホンとかね、シーレとか入れてます。水筒もまだまだ入りますし、今入れてないですけど、パソコンと A4 サイズの書類のファイルとかを入れて会社に行ってますね。それだけ入れても、まだまだ余裕があるので、会社に行くときは L サイズを愛用していることが多いです。一泊の旅行とかにも使えるのサイズなのかなと思ってます。で、パソコンについてですが、会社のパソコン13とか14とかの大きさになるんですけど、それは完全に入りますね。縦もちゃんと長さがあるので入ります。で、よく聞かれるのがお弁当入りますかっていう質問なんですけど、結論から言うと、入ります。ただし他に何を入れるかによっても違うかなと思ってます。お財布とお弁当とポーチとか、それぐらいだったら余裕なんじゃないかなって思うんですけど、そこにパソコンも追加すると、結構パンパンになったりとか、そのパソコンの重さで結構お弁当の向きとかがやっぱりずれたりするかなと思うので、そのあたりは持ち物に合わせて検討するのがいいのかなと思ってます。私はお弁当は一応別で持ち歩いてたりとか、おにぎりだけとか軽食だけの時は一緒に入れちゃったり、量に合わせてサブバッグ使ったり、もうこれ1個でいったりっていう形で使い分けてます。あとはハンドルの長さについても話しておくと、これ結構長めのハンドルなので、肩からかけるのにはちょうどいいんですよね。こんな感じで肩からかけても、全然脇とか余裕あるので、冬とかコート着た状態でも問題なく肩にかけれます。長さは調整できないんですけど、比較的長いハンドルなので、別に体格によってめっちゃきつくなるとかそういうことはないかなと思ってます。で、収納力の話をしたので、バッグの、収納に関して触れていきたいんですけど、ロンシャンってポケットが、ほぼないと。ここに1個あるのとちっちゃいのが、あと大きめのポケットが、ついてるだけで、あとはもう大きい袋がここにあるだけなんですよね。なので中がぐちゃぐちゃになります。結構鍵どこ行ったみたいなこととかがあるんで、収納に関しては私はバックインバッグを中に入れて使ってます。こんな感じのフェルトタイプのものと紙っぽい質感のリポン紙だったかな、リポン紙っていう素材のものと2つ持ってて、今はこのリポン紙タイプのものを使ってます。今度は詳しく紹介しようと思うんですけど、これを使うとロンシャンのちょっと苦手な収納っていうところに関してもクリアできるので、ロンシャンを使う場合はこういうバックインバッグを使うのをおすすめしますし、別にロンシャンじゃなくてもバックインバッグを使っていると、このカバンの内側とかをそんなに傷つけることがなくなるのと、カバンごと入れ替えるっていう作業がしやすくなるので、私はバックインバッグ好きで、いろんなカバンの収納に
使ったりしてます。ロンシャンってこれナイロンだし底病とかないんですよね。底病とかないんで就活バッグとかには全然使えない自立できないタイプのバッグですけど、バックインバッグを使うと自立してくれるっていうところもあるので、そういう意味でもバックインバッグ使うのは結構おすすめです。はい。で、ここまでで基本的なロンシャンの情報と収納力、バックインバッグの話までしてきたんですけど、実はこのバッグ後悔してるポイントっていうのがあるんですよね。で、その使い心地とどんな人におすすめできるかっていうところは次の後編でお話ししていこうかなと思ってます。今日は前編としてロンシャンルプリアージュの基本情報から収納力までお話ししました。後編では使い心地の正直な感想と後悔しているところ、どんな人に向いているのかっていうところを話していきます。気になる人はぜひチャンネル登録をして後編を待っていてくれると嬉しいです。では後編も楽しみにしててください。さおりでした。